皆さん、こんにちは。今日はお会いできてとても嬉しいです。わざわざと来てくださって本当にありがとうございます。私たちの名前ちょっと長いのでどうぞ頑張って呼んでください。私のことをボギーと呼んでください。私たちは日本で暮らすようになって、もう15年が経ちました。最初に日本に来た頃は埼玉県にある文教大学に留学生として勉強しに来て来ました。それでその文教大学には文教大学の教育学部には日本専門家の素晴らしい中川元子という先生がいらしていたので日本語の勉強終わりましたら先生のところで絵本の勉強を続きました。じゃあ今スクリーンに出ているのが私たちが今まで書いている作品の絵本の表紙の画像です。じゃあ最初に私たちは日本とどういうふうに出会ったことについて話したいと思います。最初にガンバが自分の子供の頃について、あと絵本ってつながったことについてモンゴル語で話します。Би хүүхэд байхаас юм номонд дуртай байсан. Учир нь болохоор манай аав номууд их авч өгдөг. Тэгээд бас уншиж өгдөг байсан. Ээж болохоор бас нэг тийм оролцдог. Тэгээд тэр аавын дотор уншиж өгдөгтэй холбоотой юм уу гэж бодоод энэ дэвтэр миний багада уншижсэн номнууд байгаа. Тэгээд сургууль дарааг уншиж чадах байхдаа номнуудаа аваар уншуулж ажиллаад тэгээд хөршийнхөө хүүхдэд ярьж өгдөг ч юм уу. Яг уншиж хүчин мэддэг юм шиг тэгж явах ярьж өгдөг гэсэн. 私は子供の時から本が大好きでした。今スクリーンに出ているのが子供の時に読んで育ったちょっと挿絵がある昔話の本ですね。お父さんがモンゴル、ロシア、中アジアの民話とかの本をたくさん子供の時語ってくれました。まだ学校に行ってなくて文字が読まなかった時にはすごい熱い民話の本をお父さんに何回も読んでもらってそれを覚えてまるで自分が文字が分かるように近所の友達に話してくれたりもしてました。Тэгээд ер нь энэ үеэс л ер нь хүнээс хойш номноос ерөөсөө бараг салаагүй. Тэгээд за мөнгө олтгол юм бол тэгээд ном авах номын зөвлөгөө хийж явдаг тийм хүмүүсээс тэгээд ном авах гэж явж байхдаа тэр үед бараг номынхон дээр хөдөлгөх шахдаг ч юм уу хөгжлөлт болтой заасан домыг нуудаг ч юм уу тэгээд ном авч чадчихад энэ одоо юуны дурсамжаар дурсан зураг байгаа. そのお父さんが毎日忙しかったけれどもそういう熱い、昔話とかたくさん読んでくれてのおかげで子供の時から本がもう大好きになりました。これは小さい時の思い出を書いた一つの作品として書いた絵なんですけど靴下に隠したお金というタイトルですね。小さい時は
自分が集めたお金で本を買いに行く途中にちょっと背が高いそういうちょっといたずらの子どもたちがじゃあお金を出してくれとかそういうことがよくありました。За тэгээд ер нь миний бага үед болохоор тэр чигээрээ зурагт ном амьдрал адал явдалтай тэгээд зурагт ном байсан. Тэгээд хотод төрж өссөн ч гэсэн хөдөөгийн амьдрал бол маш ойр өсөж тэгээд зам болгон хөдөө хамаатны даа очиж тэгээд хөдөөгийн малчны амьдрал тусалж тэгээд морьтой жоохон унж тэгж өссөн болохоор малчны амьдрал их ойр байсан. Одоо ном ихэд маань ч гэсэн тэр малчны амьдрал мэддэг юм маань их амар гэдэг. ウランバートル町に生まれ育ったんですけど、小さい時から親戚とかあとお父さんが風景画家だったので、スケッチしに葬儀の方に行く時によく行ったりしてて、遊牧生活と自分でも経験して育ちました。Тэгээд ер нь бага ингээд байхад бол ээж аав бол ерөөсөө өглөө гараад орой орж ирдэг. Тэгэл тийм болохоор бага ангиас бие даах хэрэгтэй. Бас тэр үеийн хүүхдүүд ер нь бараг л бүгдээрээ тэгж ийм маягаар өсдөг. Тэгээд хичээлдээ явж ирчээд заавал гэрээ цэвэрлэдэг ч юм уу. Орой бараг л орой өөрөө бүх юм шийдэж хийдэг гэсэн болохоор өөрөө бүх юм одоо бие дааж хийхдээ болсон. Тэгээд бас тэр үед ээж аваа багнаа марцсан байсан. Өглөө朝はээж аваа яваадその当時の私たちは1980年代の子供たちなんですけど、その時代は両親はみんなすごい忙しくて働いていたんですね。だから朝は両親は仕事にして帰ってくるのが夜遅い時間ですね。だから家の家事とかご飯作りとか全てのことが担当して全部やっていました。Тэгээд зуны амралтаар одоо энэ болохоор зуны амралтаар гэхэд тэгээд ихчнэрийн хүүхдүүдийг харах ч юм уу, тэгээд цэцэрлэгийн багш шил тэгж жижигхэн цэцэрлэгийн багш шил байдаг гэсэн. Өөрөө бараг хүүхдийн хүртэл одоо энэ дээр энэ төлөө хавсаад эдгээр дандаа энэ яах ихчнэрийн хүүхдүүдийг харж цэцэрлэгийн багш шил тэгж байсан. この絵もガンバが描いた絵で小さい時からお兄さんたちの子供たちの面倒を見てくれたりして、自分が子供のにまるで保育園の先生の感じで全部教えたりとか、あとこれは本当に自分が子供の時に過ごしていたことを絵にしたんですね。Тэгээд дунд ангид байхдаа одоо манай Монголын нийгэмд шилжилт гараад тэгээд ээж маань одоо эмч байсан ч гэсэн цалин хүрэлцэхгүй, тэгээд дэлгүүрийн хүнсний дэлгүүр түрээслэж ажиллах болсон. Тэгээд хүнсний дэлгүүр түрээслэж эхлээд ээж бүр завгүй болоод дагаад би бас бүр завгүй болоод тэгээд өглөө хичээлдээ яваад өдөр ээжийн одоо хөдөлгөгч болоод оройн тэгээд гэрээ цэвэрлэх ч юм уу, тэгээд шөнө хичээл хийдэг нэг тийм л маягтай тэр үеийн хүүхдүүдийн л нэг адилхан тийм хөлсөн дээр тэгээд тэр нь болохоор бас л одоо нэг адал явдалтай юм амьдралыг тоолж та амьд зурагт ном үзэж ирсэн юм уу? それで1990年時代にはモンゴルは社会主義から民主化に変わっていて、それで
じゃあおお母さんは耳鼻科だったんですね。でもその給料が足りなくなったり、あとすごいその給料で生活するのが難しく大変だったので、医者を辞めてちょっと物を売る仕事、売り場でこういうスーパーで食料品を売る仕事をするようになったんですね。そしたらガンバもお母さんももっと忙しくなっていて、それで同じようにガンバももっと忙しくなりました。授業が終わったらもうお母さんに手伝いに行ってエプロンをつけて物を売る仕事に手伝ったりしてました。だから子供の時は本当になんていうか面白くて、またちょっとすごい忙しくて、すごいなんていうかそういう豊かな世界でした。それもこれも今絵本を作る時もすごく役に立つというか、経験というかそういうテーマになっているかなというふうに思います。じゃあ私にとっては私はまだウランバートルの町に生まれ育ったんですけど、小さい時からよく草原とか遊牧生活をテーマにして絵を描いていました。私が4歳の時に母は私を連れて絵の教室に入れてくれたんですね。そしたら私その時道中はちょっと12歳ぐらいからその絵の教室に通うという決まりがあったんですけど、ちょっと特別に入れてもらうことにしました。今スクリーンに出てるのが私が6歳の時の絵の教室に通っていった時の写真ですね。それですごく私泣き虫の子供だったそうですけど、絵の教室に帰ったらずっと絵を描いて全然泣かなかったそうです。これはもう絵の教室に通っていた時に描いていた絵の画像ですね。私その当時はちょっとみんなの両親がちょっと働いていて、子どもたちは幼稚園とか保育園に通うというのが当たり前のことだったんですけど、私の場合はおばあちゃんが一緒に暮らしていたので、私と妹の面倒を見てくれて、あと私ウランバートルに生まれ育ったと言ったんですけど、父の両親がちょっと草原に住んでいて、それで私夏休みとか休みの日は草原でよく過ごしていました。これは私がその父の両親のお家の様子を描いた絵ですね。あと今出てるのが私9歳の時に初めて日本に来たことがあるんです。私が9歳の時にモンゴルでは私が知っている日本という絵の子供向けの絵のコンクールがあって、それに私5枚の絵を描いて、それで出産して、それで優勝して1ヶ月間くらい日本に来たことがあるんですね。この写真はその9歳の時の写真で、その時から私日本という初めての外国の国で日本という国が大好きに本当になって、いつか勉強したいというお願いがその時から生まれたんです。それでその後でちょっとお
昔のことを話すと、私はミッキーマウスがその時はもう大好きだったんですね。それでテレビとかですごいミッキーマウスにいて好きになっていたんですけど、9歳の時に日本に来た時初めてミッキーマウスのぬいぐるみと出会って、もうすごく可愛くて走って止まらなくて、その時はちょうどミシカに変わって、すごいモンゴルは貧乏というか苦しい時代だったんですね。だから私が日本に行く時に親戚とか家族がみんな集めて50ドルを私にくれたんです。その私は50ドルしか持っていないのにそのミッキーにミニマウスにぬいぐるみと出会ってもう欲しくてその50ドルの35ドルでそのミッキーを買っちゃったんですね。それで私ちょっとこれを絵にして帰ったんです。これはオマノセの物語というモンゴルで出版された本の表紙ですね。私がそれで英語教室に通っていて、それで高校を卒業したらモンゴルの国立美術大学に入ったんですね。それでその時からモンゴルのいろいろな児童文学作家さんの本に挿絵をよく書いたりしていました。こちらはモンゴルの有名な児童文学作家のダシトンドクさんの本の表紙の絵を描いた画像です。あとこちらはまだモンゴルの作家さんのこれはこういうトゥトゥさんというまた有名な作家さんの本の絵ですね。そうですね。あと私たちは大学にはクラスメイトになって出会ったんですね。その時からちょっと2人でよく芸術について話したりとか、あとモンゴルからイタリアとかいろいろな日本映画のコンクールにもよく作品を送るようになりました。出品するようになりました。それでこれは2004年に福岡で行われた絵本の原画コンクールでモンゴルから作品を送って、そしてその作品が優勝してモンゴルの黒髪というタイトルで出版されたんですね。その私のデビュー絵本です。こちらはまだ2005年に日本で行われたのも国際映画コンクールにまだモンゴルから私の願望の作品を送って、それでその私が送った作品がグランプリを取って「僕の口を開ける」というタイトルでセルシャという出版社から出版されました。あとその当時はガンバの作品を送って、ガンバの作品がそのコンクールでは奨励賞をもらってました。Одоо юуны тухай ярьдаг. Тийм Монголын тухай. За энэ болохоор одоогийн яг Монгол зураг номын өнөөгийн байдлын тухай ярив. Тэгээд энэ одоо яг Монголын хэвлэлийн газрууд энэ ном хэлж байна. 次はモンゴルの日本のちょっと現在の状況について少し話したいと思います。今スクリーンに出てるのが今モンゴルで出てる絵本の表紙ですね。こういう感じの本が出てます。
絵本作るにはすごい経験がある編集者の存在がとても大切ですね。そういうすごく大事です。でも今の状況だとモンゴルにはちょっと絵本というものの経験がある編集者というのが本当に少なくていないと言ってもいいかな、そんな状態でだからもう編集者と言っても例えば出版社のところでちょっと文字の間違いとか言葉の間違いとか直したりするんですね。だからちょっとこれからはちょっとすごい絵本というものの知識から編集者たちはちょっと足りない、まだまだちょっと足りない感じですね。Inom thot no sarnder bagan himbe gitu no inom bongkyo so tahta kisna こちらが文教大学に通っていった時に中川元子先生の児童で作った絵本ですね。先生は絵本の研究してるから授業でいろいろな絵本を研究したりして、両方の表紙からその授業で両方の表紙から絵本を作るように頑張ってみたんですね。だからテーマは日本というモンゴルというテーマでこちらの表紙からは日本のお月様の話で日本のお月様にはおさげさんがいるという話があるので、それをここから始まるようにして反対側からはモンゴルのお月様の話でモンゴルには月には女の子がいるというふうに言われてるんですね。だから両方の表紙から始まって真ん中で出会おうというそんな本ですね。今年のハーブリンガイルの雑誌の表紙の私もこんなお月様にいるのは誰という絵本からアイデアをもらって書いたんです。今スクリーンに出てるのがモンゴルと日本というタイトルの絵ですね。私はこの日本とモンゴルというタイトルでいくつかの絵を描きました。その中の一枚です。энэ бас тэр дөнгөж ирээд хэлчихсэн номнуудын маань тэгээд энэ болохоор яг миний яг одоо надад тохиолдсон манай зөвлөнгийн байшингаас бас идэвхтэй хийсэн юм байна. Одоо энэ Коломоно томогийн хэлэгдсэн байна. Манай зөвлөнгийн байшин. こちらは私たちは日本に留学して最初に作った絵本です。一般絵本ですね。ここに出てるのが実際にガンバの別荘ですね。その出てくるのも主人公たちも本当のガンバの家族で、アイデアはそのお家の中の壁がそういう壁ですね。だから私もこの絵本の絵描くもすごく楽でした。そんなに想像して描くんじゃなくて、実際にそういう壁の様子を見て、それを紙に写ったりという感じで描けましたので楽でした。あと最初に作ったラフがこんなちっちゃくて
もう本当に手のひらぐらい小さいサイズだったんですね。Тэгээд ханы амьтад одоо нэг одоо ханаас гарч ирээд найзтай болчихсон. すごい新しいところに引っ越ししていって子供が寂しくて一人に立った時にその新しいお家の部屋からどんどんその生き物たちが飛び出してくるファンタジーの話ですね。Тэгээд нэг ихэд баг маш хугацаа зарцуулж тэ туршлагагүй байсан болохоор янз бүрийн бичдэг ч юм уу 3 жил зарцуулж та тэ. Тэгэжこの絵本を作るのにも絵本の経験も少なかったのでもう3年間もかかりました。最初のラフがこんなちっちゃくて、それでその次はこんな感じの実際に本格的にサイズのラフを何枚も作ったりして、あと編集者たちのアドバイスにしか従って何回も直したりして実際に本になるまでは3年間もかかりました。Тэгээд гэр бүлээсээ хийсэн болохоор нэг хийхэд арай амар тийм байсан. ここに出てくるのが本当の家族の人たちでお父さんが3人のお兄さんがいるんですけどみんなここに書いてます。絵本の相手はこういうふうに自分に合ったこととか経験とかあと昔話とかいろいろところから生まれるんです。こちらはモンゴルの3日間も語るモンゴルの常時詩をもとにして作った絵本ですね。ボンナンブ怪物という日本の桃太郎みたいなモンゴルの桃太郎みたいなお話です。Энэ болохоор нэг Монголын маш олон цаг ярьдаг. 7 хоног шахуур хайлдаг тийм туйл урт туйлтэй. Тэрийг боломжтой олыг нэмээ гол утга санааг нь батлаад тэгээд Монгол 93 насаар тулааныг нь олглоо. あとその昔の常時詩をそのまま絵本にするのが近代の子どもたちには分かりづらいところがいっぱいあるのでそういうところを取ったりして近代の子どもに合わせるように直したりして書きました。あとボーナンタ怪物の戦うのことでした。こちらはモンゴルの男の3つの祭り平和と夢と相撲その3つで一世を戦うような感じで書きました。こういうふうにモンゴルの昔話を元にして作った本は私たちの日本の中心をこういうふうに書いています。これは一番新しい本「空飛ぶ馬と7人の兄弟」という本でモンゴルの北斗七星の話ですね。こちらもモンゴルのそういう北斗七星の話で昔話を元にしてガンバも自分の想像力を加えて書いたんです。
モンゴル人にとって、北と七星というのはすごい大切なもので、遊牧民の方たちはちょっと家畜とか探しに一人でその夜中の草原を走ることが多いし、その時は一番道ベルとかそういう印になるものは欲しいですね。だからモンゴル人にとっては星というものはすごい大切で、星を北斗七星のことを真夏のお星様、星様というふうにも言われているんです。あと、このラフ、私たちはもう何年ぐらいに10年ぐらいにモンゴルで原画を描いたのがこの絵本ですね。ちょうど去年モンゴルに描いていて、コロナの影響で日本に帰れなくなった時にちょうどモンゴルでこの絵本の原画を描きました。でもそのおかげで本当のモンゴルの草原の夜の空をもう何回も見たりしてゆっくり描きました。ウランバートルの夜空はそんなに綺麗じゃないけど、草原に出るとなんかちょっと光がないのかな、だからすごく輝く星がよく見えるんですね。だからそれをもう見ながらモンゴルで原画を完成させることができました。それで普通の郵便を送らないので、そのチャーター便の飛行機の中にその原画を入れてもらって送りました。あとみんな7人の兄弟が力を合わせて、それで恐ろしいハンガルっていう鳥を追い戦う勝つという話ですね。これはモンゴルの夜空だそうですね。今スクリーンに出てるのは冬の引っ越しという絵本で、モンゴルというイメージすると、ほとんどみんなが草原だけという感じがイメージがするかもしれませんが、この絵本では私たちモンゴルというとただの草原だけではなくゴビ砂漠とか高い山のところとかいろいろな景色があろうとちょっとここに表現したいというふうに頑張りました。あとここには全32ページ合わせて1000動物が描きました。最初からここにはトヤという女の子の家族が引っ越しするんですけど、子供たちはよく見つかるんですけど、中には秘密の引っ越しがいくつかいろいろあるんですね。このページからは今ちょっとあんまり重く見えないんですけど、ウサギの家族とか、あと、ネズミの家族とか、あとクモの家族とか、その家族の引っ越しも書いてます。
양 선생입니다. あといろいろのモンゴルの景色のところをちょっと開きたいと頑張りました。また例えばゴビ砂漠のところにどんな動物がいるかとか調べて書きました。ではこの見開きではゴビのクマのマザーベとか、野生のラクダ、あと野生のロボとかゴビ砂漠の方にいる動物たちをできるだけ全部入れようと思いました。これはこういう怪物3000メートル以上の高い山もあるところもモンゴルにあるので、それもイメージしてきました。最後にみんながちょっと頑張っていきました。湖のところに行ってくる。幸せな場面ですね。夏は私たち大体2ヶ月間モンゴルに帰ってラフスケッチ書いたりあと取材したりとかしてます。その時の私たちが撮った写真ですね。これは引っ越しの家です。写真ですね。じゃあ最後にはちょっとチンギス・ハンの時代から近代までのモンゴルのちょっと歴史的なことをちょっと絵で分かるようにちょっと簡単に書いた分かるように書いたい本ですね。こちらはちょっとチンギス・ハンがモンゴル帝国を作ってみんながちょっと平和に暮らしている場面です。こちらは青色のが私チンギス・ハンのモンゴルの98も書いたんですけど、これが例えば1228年から1270年代のモンゴルはこんな感じというふうにその中でどういうことがあったとかそのことについて書こうと考えました。これはフブレハンの時代ですね。こちらのページではモンゴルはお金に占めていて、まだちょっとモンゴルの男性の3分の1がちょっとお坊さんになったという時代もあって、それをちょっと描いた絵です。こちらはちょっと100年前の様子を描いてるんですね。中華料理の文化というか、そういうモンゴル料理に入ってきて、卵食べませんかっていうふうに言ったら、怖いよ、卵全然食べないとか、怖いとか、お魚を食べないという、もう、竜様のものを食べてはいけないという、逃げている子供たちです。このページ、この時代から私たちは子供の時に自分たちでちょっと経験したことだったので、ちょっと書くのが少し楽になってきました。それはしかし時代の時代ですね。この辺にはこちらは建物はウランバートルホテルですね。1970年には最初このホテルでモンゴルの
日本の大使館、T シャツ。これオランバートルのホテルが、それで今日本人がちょっとそのオランバートルにホテルに入っている様子をスパイの、モンゴルのスパイが隠して見てるところ書いてます。当時は本当に両親とかその時代の人たちから聞くスパイがたくさんいて、それはもう自分の民族衣装でチンギス・ハンのこととか話した誇りにした人をちょっと捕まっている様子、あとビキュスで、あと外国のちょっと音楽とかそういうものを自由に聞いたはいけなかった時代で警察官がちょっとダメと捕まえようとして走っている様子を書いてます。例えばこの絵本作るのにもう6年間かかりました。その6年間で私たちモンゴルからいろいろな資料を集めたりして、あと年上のこの時代わかる人たちと会ったりとか集めていた資料はもう3つの段ボールいっぱいになりました。そしてその同時の方たちの服装とか、あとコードとか、それをちょっと正しく表現するのにたくさんの資料を調べたりして、すごく時間かかった作った絵本ですね。これはその絵本の最後のページで近代のナートンのお祭りをしている様子を書きました。このページはちょっと現代の様子の建物とかこんな感じですよとかちょっと書きました。簡単に話してしまいましたけれども